筋肉痛で痛いよ。あら、ちょっと煙が出てきたから閉じるね。うん。よいしょ。閉じようん、う。上行こうぜ。あ、いいよ、いてきて。はい。ね。うわ、明かりかっこいい。まさに森の秘密基地。ねえ。男のロマンがくすぶられるぜ。上上がろう。上がってみてよな。うわ、すげえ、すげえぞ。ねえ。誰か来てる。と